それではですね、特別研究会ということで、金閣武力部隊、自衛隊の課題を探るということで、高田純先生にお願いいたしたいと思います。これ、特別研究会にいたしました理由はですね、なかなかこの核を使った事態についてですね、表立って話をし、大いにその議論を盛り上げるといったような事態ではないだろうという判断が一つありました。極物に近くなりますと、そうなると先生もお話しにくいのと質問もしにくいということがありますので、まずは研究員を主体とする研究会ということで、お話を伺い、我々としてもこう知識のこうアップを図りたいというところがあります。それで、先生、長らくこの方面に研究されておりますので、まず先生のお話を40分いただいてから、今後の我々の課題、あるいは日本の課題についてですね、小手先生と意見交換でしたいと、このように考えております。活発な意見をよろしくお願いします。核というのはですね、皮膚は焼けただれて、なんとなくそのお化けみたいな格好になるというだけで終わるものではなくて、それ以外の社会インフラをほぼほぼ破壊する力がありますので、この辺も含めましてですね、総合的に何を考えているかといったようなところから議論を進めたいと思っています。では先生、よろしくお願いします。岸田さんはよろしいですか？もちろん。はい。それでは皆さん、始めさせていただきます。よろしくお願いします。この話がもう一月以上前ですよね。あってですね、この開口者に話してほしい。何を話していいのかなと思ったんですが、ロシア・ウクライナ戦争で、プーチン大統領は核先制攻撃を辞さないとういう発言があったので、これに関わる話をしなきゃなと思いました。で、その直後より今まではしてなかったんですけど、核戦争の 研究してました。すなわち、広島・長崎は撃たれた時、今度撃ち合うという今日はその話をします。打ち合うことがもうそういうリスクも発生していると、ヨーロッパ、あるいはアメリカとの、その前段階で一方的に撃たれる、リスクですね。日本の場合ケースです。日本は一方的に撃たれるリスクにある。これは広島長崎、現在もそういうことで、その抑止力を一切日本は持っていないということです。ということで、私のこの研究ですね、核防護研究の源流を最初に、これは私の世界、広島から始まる世界調査で、核爆発の災害、これは災害規模を計算上知ると、あらかじめそれは非常に大事に、防護を考える、あるいは戦争を考えるですね、必要。その計算方式、最新ラプスというのを考えついて、これは地表を狙った、例えば軍事施設を攻撃する、核で攻撃する、そうすると地表で爆発して、おびただしい放射性物質が風下に降ると、そういうその時の占領計算ですね、ラプス。でその次に空中核爆発、都市攻撃の時は空中で爆発させて一気に都市を破壊すると、焼けつく、焼いてしまう、その計算に必要な熱線のことと、衝撃波ですね、この計算を主に、それと占領、放射線は二の次になるんです。破壊は、熱線と衝撃波、そういう、でも、一通り計算できる、そういったものが私のこの研究の源流になる。で今日のこの自衛隊との関係が2番手ですね。2番目、核放射線防護医療ということで、この一番の研究部は広島大学時代から札幌医科大、教授として赴任してから続いていたわけですが、2番目、この専門家と自衛隊、衛生隊との交流ですね。これは私が札幌に行ってから活発化しました。
で、それがまあちょうどその直前というかあたりに国民保護、これは総務省消防庁ですね、ここに、自衛隊も参加してるわけです ね。そういうことで、その時の、まあ、自衛隊との、まあ、隊員の方もこの国民保護課題に参加されたというのもあってですね、直接的にこの問題、特に医療分野から医学分野から核放射線を考えるということに発展していったわけです。それであの自衛隊の医官の人たちも参加するこういう研究会をしている、まあ、その成果ははっきりあってですね、あの福島の軽水路地2011年あそこに現れて、衛生隊がですね、あの放射線防護をしっかりしながら、隊員、陸上自衛隊があの敷地内で展開して比較的低線量で、活動ができたというところにつながった。3番目が、今始まっているこういったその研究とか研究会ですが、実際に再度もう一度日本が核攻撃をする、まあこれに対しては防護と抑止ってあると思うんですが、どういう事態になるのかと、これを考える必要があるということで、この話ですね。ここでは今あの北海道を取り巻く状況を極めて厳しいんだと思うんですが、もう北海道の海域にロシア艦隊がもう日本を狙って北海道を狙っている事態ということで、ここのシミュレーションは、自衛隊基地をロシアが核攻撃したというシミュレーションをやっていました。その話少しお話しできるかと思います。この 1,2,3 を話した後、まあ、皆さんと一緒に、この話題を意見交換したいと思います。この世界地図、私があのちょっと見えますかね私が主に 現地調査をしていた、ね、まあ、最初の現地調査っていうのは広島です。私があの広島へ大学の実験物理学、核実験物理ですね、ここ専攻で大学に行った、広島大学の原爆放射能医学研究所、広島にの核に撃たれた広島市民の、医学調査と、治療、これをやる研究施設が広大の付属研究所原爆放射能医学研究所、そこにあの博士課程の後期に、その研究所で、ここに出てくるこの黒い雨のに含まれていたウラン同位体、これの分析をするということで、この研究所の物理教授の部門に、参加させていただいてこの研究をしていた。濃縮ウランを爆弾に使った例というのは広島だけです。あとはプルトニウムです。まあ、そういう意味で、貴重なあのユニークな研究だったと思います。で、目的は核攻撃を受けた後の、放射性物質が地表に降ってくる、その問題を空中核爆発であっても多少しているはずということで、その研究をしました。でも実際このフォールアウトという放射能が空から降ってくる問題は広島の研究からはよくわからない、この世界の調査をして初めてわかる、これを解明している。それで、
この世界の調査を始めたのが1995年、95年にのその前にですね、ソ連が崩壊した。ソ連が崩壊してソ連その核実験場とかですね、チェルノブイリのあの災害があった現場に調査に行ける、その調査に行ける道筋ができてからですね、その、医学調査が主なんですが、そこで、広大の先ほどの原因県に国際部門ができた、国際調査がそれで1995年に始まったんです。そこで外に出ていた私が、広大原因県に戻った年です。その年から本格的に、海外調査が始まったんです。主なテーマはチェルノブイリ、もう一つが核実、ソ連の核実験場があったカザフスタンのセミパラチンスク。このセミパラチンスク核実験場、これは、そういう当時はそういう名称で呼ばずにですね、ポリゴンという隠語です。ポリゴン。そのカザフスタンはですね、隣のウイグルと国境を接しています。で、中共は核実験するときは北西に風が強い風が吹くときに行っていた。ですからカザフスタン側に放射能が降ってくる。その調査もしてほしいというのがカザフスタン側の保健省の私たちへの要望で、だからソ連の核実験の調査を開始したわけですが、それから間もなくチャイナの核実験のカザフスタン側への影響も調査してほしいということで、この研究も私のテーマになってですね、まあそういうことがあってですね、中共のメガトン核爆発をの影響を研究開始、まあ少しずつしてたんです。若干今日その話もあります。まあその爆発してたのはタルムボッチ、日本でいうとシルクロードという、世界最悪というか最大の核爆発が、最悪の核爆発が中距離の核爆発、メガトンの核爆発を内陸で行う。ソ連はそのメガトン核爆発はしていません、内陸で。その大型核爆発は、北極海、アメリカもこの太平洋で行う。内陸でそれだけ危ない爆発したのは世界中距離だ。それでそういうことをやりながらですね、2005年から私は北朝鮮の核実験の監視調査をして、そのあたりから2005年に、北朝鮮が核実験の準備をしているということがニュースになったんですが、2006年に実際に、プンゲリという山中で北朝鮮は地下核爆発を第一回している。でそのもう事前に分かってきていて、それが爆発してどうなるかという日本影響について監視を開始していました。で実際にどのぐらいの放射能が日本に来るのか監視をしながら計算をして、その日を迎えた。翌年ですね、2007年、その調査結果は私が、ウィーン IAEA の、環境放射線国際会議で発表した。これが私の北朝鮮との関わりの第一歩で、私が札幌医大教授時代前半、これが、重要研究テーマの一つになりました。そういうことで、
警察もですね、私のところ警察外事課も時々私のところに来てます、はい、北海道札幌に北朝鮮のスパイいっぱいいますんで、それで調査、私にまで調査に来てます、まあ、それで米ソ、チャイナ、北朝鮮、アメリカの調査は、まあ、広島とこの太平洋、ロンゲラップ干渉水爆ですね、これの調査をしています。この写真は現地の、ロンゲラップ、本島調査ですということで、まあ主な調査をしているわけです、これ、世界地図と写真で全体像を示しています。初期が北朝鮮、中期とチャイナ、チャイナ研究は続いてますが、で後半福島と後半が来たわけです。でその他この写真出てますが、まずソ連の核実験場ですね、こんなに広大でですね、面積は四国と同じ面積、実験場が、実験場というにふさわしい名称をつけられているんです、その境界には鉄条部が張られてぐるっと回っている。これそれだけでも相当な人間を動員しないとできない。この中を整地し実験施設を作る、この観測塔ですね、こういう塔を作るですね、そこに電線を張らないと、電線は空中じゃなくて地下を衝撃が吹き飛ばない。この中に地下シェルターを作ったりですね、実験者ですね、地下シェルターの中にはそういう計測機器を置いてですね、この上の塔、この10メーター、15メートルぐらい高い塔ですが、その中にも計測機械があるんですね。これ 階段とかしごがあって登れたんですが、そうなんですが、とにかく実践的なその実験、軍事演習ですね、こんなことやってます。で、結構私たちの調査の当初は実験場の中も行きましたけども、実験場の中がテーマじゃなくて、そこから飛び出してくる放射性物質の実験場外への影響、その線量調査と、健康影響で、この中にいたらどうなるかっていうことについては、後にですね、アメリカの中枢のテロがあったその年から私はこの実験場内の研究調査をしています。だから、核爆発っていうのは今も起こりうる、それがテロで起こるという想定で研究、今は弾道ミサイルが飛んでくるリスクももう日本にはあるということで、テロ及び弾道ミサイルですね、この防護研究って極めて重要である。日本ほどリスクの高い国はないかもしれないです、世界で、ロシア、北朝鮮、チャイナに標的にされている国と。でこの調査研究はこの2冊が主に出まして、講談社のブルーバック、世界の放射線爆発調査、もう一つが講談社とスプリンガー、ドイツの出版社がニュークレアハザードインザワールド、上の方がこの英語版の方がやや専門的な部分が、最初の世界最初の核攻撃ですね、日本が非核攻撃自体、米軍が TNT 火薬換算16キロと空中核爆発、高度地表から600メートル上空でほぼ、広島市の中心、市の中心神谷町あたりですね、今のバスセンターからちょっと南です。これで、広島市が壊滅したと。壊滅する原因は衝撃波、
それで次に熱線ですね。これで次に炎上。炎上蒸発じゃなくて、まず衝撃やで壊され、その次に熱線で加熱されたものが炎上すると。最初は一気に燃えません。というのは爆破するとそこの、グランドゼロの空気は外に追いやられて酸欠状態で、次にキノコ雲が上りながら空気が今度再流入して、それから発火します。一気に燃え出すということです。これがこの広島の災害について徹底的に日本が調査した。アメリカはそのデータを持っていったと思いますが、広島、広島大学はその直後は死なない、ね、全員死んでます、ほぼ死んでます。で、広島の災害調査したのは、陸軍と海軍で、そこにつながる、大阪大学と京都で、大阪大学、もう一つ、理化学研究所ですね、というあたりの調査、まあ、現地の地表の調査は大阪大学の中心、その後広島大学が復活してから広島の、広島大学の主に原爆放射能学研究所、次に地表核攻撃自体ですね。これセンパラシンスク20キロと、核弾頭は地表30メートルに最初の爆発設置した。この最初の核実験、49年8月29日この核弾頭はアメリカが、米軍が長崎に落とした核弾頭コピーと言われています。この爆発直後に、戦車装甲車こんなが突入してきます。でもこれがだから軍事演習にもなります。で、放射線防護の研究もこの辺りから極めて活発化するようにして、この核実験に参加した放射線医学の研究者たちはその後私一緒に現地調査をしています。彼らから相当詳しく当時の模様を聞いて、まあ、ソ連を崩壊するために聞くことができて、かなりの占領を兵士たちは受けています。それをだから基準、それは失敗というよりはそういうおそらく基準化したんじゃないか、兵士の占領基準。さて、核実験場、プルトニウムを作ってた工場は地図上でどこにあったか、これを見てほしいんですが、シベリア鉄道とかこう線が書いてますが、この中心にキノコ群がありますが、ここがカザフスタン、セミパラチンス、ここの周辺にですね、多数の日本人、商品、収容所ありました。カザフスタンに、日本兵が収容された人数は3万6600人です、この人数はですね、ソ連崩壊後にロシアがそれを責任を引き継いだロシア政府が日本厚生省に、そのデータを資料を提供しています。その厚生省が受け取った資料から見た数字がここに書いています。で、捕虜収容所も確認できます。で、ここの丸とか黒丸とかついているのはこれが日本兵がいた場所です。はい、カザフスタンに多数いてるんです。すなわち戦後スターリンは1945年9月にこの核武装計画を作るスタートさせています。
これを実施するには相当な人間を導入しないとできないということです。単に爆弾1個を作るということではない。それを作るにも相当な工場を作らないといけないんですが、実際に爆発させると、その実験場、先ほど言ったように、四国サイズですから、そこを整地するとか、鉄条も張るのにどれぐらい人間が計算したんですか、その先ほどの塔を作ると、鉄道を敷いてるんです、実験場まで。おそらくこの 鉄道も日本兵が作る。ドイツ捕虜はですね、どちらかというと西側ですね、ガール山脈の麓のこういう4万1千人が収容される、プルトニウム工場ですね。こちらの方は実験場の方は日本兵だと思います。で、カザフさんの研究所、環境放射能医学研究所の所長ウゼが言うには、そこで後から見る、実験場内相当忙しいです。その工事に携わった人、日本人とカザフ人って顔がそっくりなんです。死んだのは日本人だと思います。カザフ人がバタバタ死んでたら、それはカザフスタンは怒るでしょう。そこで死んでいたのは日本人で、私の推理ですね、これは間違いないと思いますが、墓標のない墓が実験場内にあるんです。皆さん先輩がここで死んでいます。カザフスタンでは3万6千人の日本兵抑留があって、2万人が行方不明です。これが問題だ。ここに出てくる、実験本部、非常に立派な建物ができています。これも日本人が作ったかもしれない。この鉄道の駅舎、車岸駅、これレンガで作ってるんですが、これも立派にできています。私、他の土地 の建物を見ると非常にいびつで、よく作られていないところ多々あるんですが、この日本人が作ったものは非常に精巧に、歪みのない建物です。歪みのない建物。ということで、日本兵、ここでお亡くなりになる。このダムですね、これダムと言ってるんですが、で直径400メートル。ここで水爆、中型水爆爆発です。でクレーター爆発。はい。はい、ここで相当人が死んだと言ってます。ここに移って、向こうの研究所長ですね、教えてくれる。で彼も日本人が死んだと言って、知ってたかもしれないけど言えないことでしょうな、うん、で私その話聞いた時は現地の人が死んで亡くなったのかなと思ったんですが、いろいろこのロシアが提供してきたこの収容所の地図を見ると、これは日本人が死んだんだと思いました。さて、核爆発 の地表核爆発後の放射線計算ですね。この計算法は2003年に私開発して、 9.11 テロ後ですね、すぐ開発、これが起こったら大変だと。で想定したのが東京で、東京のホテル内で 1キロトンの核弾頭を炸裂させると。で今のような南南西方向から風が吹くように、この時にやったと、夏です。どういう線量分布になるのかという計算を2003年に、計算して、皆さんがお読みできる本に仕立てて、講談社から東京に核兵器テロという本を2004年に札幌以南教授になって守る、5月ですね。この絵でも何か赤ピンク黄色 の楕円状の帯がありますが、あれで染料
色分けしています。赤がレベル A、 4C デプリチュード致死線、ピンクが致死にならないけどかなり厳しい、1から3シーベルト、黄色が1シーベルト未満と言います。占領っていうのはリスクと対比して理解しておかないと何年も役にも立たない現場では。これが2つ目の計算ですね。この計算も当にできてたんですが、これが世に出たのは、最初に出したのは2006年、2005年、北朝鮮が核実験しますよっていうアナウンスが出た時にですね、IAEA がそういうリスクがある、そういう発表した後計算してたんですね。実際には核実験1回目が、2006年10月9日やりました。これはどうやって計算するしたかというと、地下実験なんで地表とは違う、一応想定は一発目だから20キロトンやるだろうという想定で準備してました。地下で爆破しても山中から漏れてくる、漏れ線量が自己的に漏れ線量として 10% を想定した計算をしました。っていうのはソ連の時にシベリアの地下核爆発で 10% 近く地表に放射性物質が漏れた、線量漏れした事故がことがありましたので、北朝鮮の 10% 想定は、まあ、妥当な仮定かなという 10% 漏れということで計算したのがこの線量分布、風下となる、10月の風ですね。この矢印、黄色い矢印がこのプンゲリという地点からその日のその日から直後数日間の気象庁のデータを見てると、こういう矢印の方向に形も向きます。でこの方向のに線量計がいくつか配置されていて、日本はどこに配置しているかというと、原子力発電所、立地圏、そういう監視、占領監視があります。まあ、それを見ると、高占領になってなかったので、ほとんど影響がなかった、これです。ということで、日本には放射線影響はなかった。次に中京の20キロトン地表核爆発、1964年10月16日です。場所はタクラマカンサー、ローライン席近くと。その遠方から見ている中京区の兵士たちですね、こんな状態、でこの64年10月16日は前の東京オリンピック開催期間中です。それにぶつけてきた。この64年の少し前、60年に大江健三郎、ノーベル文学賞作家、中京を訪問していると。で日本の安保反対闘争ご報告に行っているというスパイです、はい、それで中京の核実験もろ手挙げて喜ぶというのが大江健三郎たちです、はい、日本人じゃないと証明した。でこの中京の核実験の計算はですね、まあ、先ほど言いましたようにカザフスタン側に影響があったということと、カザフスタン側が私たちに、日本人と科学者に監視データを提供したと、爆発、核爆発の年月日、爆発入り、
どのぐらいの威力で爆発しているかは、監視していると。爆発の規模、望遠鏡とか、上空から、あるいは地表、あるいは地下核爆発の場合は地震がある。それで爆発の威力を要するに推定していく、まあ、その全データをいただいて、私は計算したと。計算も全部できて、レポートがまとまったのが2008年で、その2008年、国際放射線防護学会っていう、これ4年に一度やってるんですが、4年に一度、その年は南半球ブエノスアイレスで、この計算結果を発表しています、はい、でその発表した後に、それが何月、5月頃7月にこの本を中国の科学実験を出版しました。これで初めて熱核爆弾、核融合型ってやつですけど、この核融合型でも核分裂を最初にトリガーに使って、それから核融合、放射能が降ってくると。でこのそういう水爆型のこのラプス計算は初めて、核分裂と核融合のエネルギーはほぼ1対1、半分が核分裂。だから2メガトンの核弾頭というと、1メガトンが、およそ1メガトンが核分裂です。まあ、そういう計算を行いました。で、この計算を行って、カザフスタン側に、の線量を計算したわけですが、それが国境付近の、科学が発表した、本当はソ連が手が正しいかもしれないが、まあカザフスタンが発表した国境の町の線量と私が計算した線量はほぼ一致した。ですからこういう任意の核爆発威力の風下の線量計算っていうのはこのラプスでできるんだということをこれが立証したと思います。カザフスタン側で線量レベルが C になります、国境で。ということはこのウイグル、東トルキスタン内では致死線量になるということです。遠方で C なら、近傍では A、致死線量、それはそうです。近い方が危ない。で、どのぐらいの人数が死んだかって、これは正確に計算するのは極めて困難ですが、この人口密度分布を精密に知らないとできないんですが、平均人口密度計算ですると19万人が死ぬ。次に空中核爆発の、災害規模計算ですね。これは今度ネディプスという名前をつけました。2006年この方式ます。でこれでこの計算はですね、2つの重要なデータを使っています。1つは広島のデータ、空中間16キロと、もう一つはアメリカの、核実験データですね。これを使いました。これをその核実験の経験則を使って広島の方は、何を主に使ったかというと、近距離の、建物の破壊関数、距離関数、もう一つは人命、死亡、距離関数。だからゼロ地点から、何百メートル、何キロメートル先で死亡確率何割という関数を広島で求めて、それを任意の核爆発威力にスケーリング計算する。そうした計算方式がこのネディプス、高田の2006年、広島のデータがなかったらこれはできない。20キロトン
が東京、例えばこの1夜上空で炸裂したらどうなるんだっていうのがこの今のネディプス。この計算はですね、この精度を徐々に上げたんですが、こうし、死者50万人、空中600メートルで炸裂、2キロメートル以内の死亡率は 59%、 2から4キロメートル 14% というふうになるんですが、建造物の破壊もこのこれがあのネディプスで最初に計算した結果でした。これらがこのその翌年2007年出版の核爆破災害中古新書に全部載っています。今年計算したのがこれです。これは私の最新の計算で、4月に計算した。何計算したの？双方が核を撃ち合うと、先ほどの広島核戦争じゃないんです。一方的にやられたケース、双方が撃ち合うから核戦争で、まず、米ロ核戦争、これは想定する米ロという米ロですね、米ロ核戦争。ただこの米ロといった時に、NATO 軍英仏の核弾頭を撃つ、ロシアはだから分散するわけですよ。アメリカ側に撃ったのイギリス、フランスです。でアメリカ、イギリス、フランスがロシアに撃つ、これだけ考えてもロシアや不利、やや不利。でもそれを想定して核弾頭を用意したんですが、もう一つ米中核戦争、これは確固に違い、日本は絶対撃たない、アメリカ、日本を飛び越してアメリカだけ撃つってことは絶対ない。まず最初日本が撃たれる、それからアメリカが撃たれる、で米日中の戦争ですね。はい、最後世界全面核戦争、これ核弾頭開発者全部が参加して、この核爆発はどうなるのかっていう計算で求めたのは都市火災面積、何平米を超えるのか、人口どれだけ死亡するのか、燃えた後すすが舞い上がる、すすの量計算、これがあの北半球が冬になる、核の冬という本当になるのかと、そのすす量で勝敗はどうなるか、この勝敗もあの火災面積と死亡人数、今はあの原稿は本屋に行ってあれしてます。なんかもう7月8月の出版物が決まってたんで後回しになって、8月に何出版するのかなと思いながら、昭和20年の絡みの本がまだ出るのか、これこそ急いだ方がいいんじゃないかと思いましたけど、私の言葉は続いて、これは出ますので、ぜひ急がないといけない。はい、次、であの専門家と自衛隊との交流、先ほど少しイントロしてましたけど、最初が2004年の総務省国民保護室でやった特別セミナーですね。これがその時使ったスライドの1枚目です。対核テロリズム、10月19日で、これが出る時にはもう先ほどの講談社の東京に核撃テロという本が出る、国民保護室は私の本を読んで、だからぜひレクチャーしてということを。でまあ、日本の科学者が防衛に、参加するって普通ないので、ただ国民保護というのは総務省がやってると、防衛省がやってるその研究会に私たちが行くんじゃないと。 でももうそういう事態じゃないんだろうと
という声が今上がりつつあると、ね、それで国防への日本の、まあ、民間は当然参加しているわけですよ。いわゆる日本の科学者が参加する参観学ですね。こういった法整備が必要だと、正式に今年6月17日に、国会議員佐藤さん、これを申し政府申し関係者に申し入れたということで、この行方は大事かと。でも日本の科学者は中共の防軍事に参加しているというのがバレちゃって、ね、大体大事な日本の科学者が日本の防衛に関わってないことが、まあ、世界七不思議と私は。でこの先ほどの国民保護室ので何を話していたかという、まあ、若干ですが、まあ、背景にこういったその NBC テロ対策会議2000年に発でそういうテロ部門、まあ、自衛隊のテロ対策部門というのは C ケミストリーの方が有名だったんですが、まあ、B も、まあ、歴史的に力がある N に対してどうなのかという部分だとは思います。まあ自衛隊も当然 N もやると、警察もやるということですね。まあ原子力発電所の防衛というのは、まあ、進んだわけですが、2004年に国民保護法、2005年3月に国民保護基本指針が、そのだから基本指針を作る中に私が呼ばれているんですね。でこの本は3つのシミュレーションになっていて、最初が普通に爆発が起こってどういう災害になるのか、最悪の事態もう防ぐ、2点目は行って爆発後に爆発直前とか僕爆発後に国内退避、防護に入るですね。国内退避、あるいは地下街で逃げる、地下鉄で逃げるという防護の仕様。3点目は、テロリストが東京都内、日本に核弾頭を持ち込んで、それを、察知して、テロリストを逮捕するというシミュレーションですね。これ、日本は遅れてるんじゃないかと思うんですが、まあ一定日本もこの 9.115 これに力が出たんですが、要所要所に、放射線検知器高級感簡単に持ち込めないようにはしてるんですが、どこまで実力があるのかと。プルトニウムなんかも検出アメリカの方、少量でも検出して、それをどうその動線をたどって、それを逮捕する。まあ、そういうシミュレーション1、2、3となった本が、この東京に核兵器テロという本です。で、この爆発シミュレーションについては、その前にこの後ろにある論文ですね。これがその前に出てきた私の。AB 占領レベル ABC、 これは1キロトン都心ホテル内核爆発ですね。これの予測線を描いてます。で占領 ABCDF とこうで、自衛隊 DF 考えてたら ABC ですね。ロシアソ連は B です、ね、B がA にならないように管理するという、うん、B は合格、 B は急性放射線障害が発生する、まあ多少発生する、でも回避できる、で自衛隊も有事は B だと思うんですけど、ね、
関連する本はこれだけあります。ぜひお読みください。最新がこの脱原発は中継を学ぶ、これが去年の3月ですね。まあ国内にはテロリストがいっぱいいます。政治家にもいます。大臣クラスにもいるという残念な日本です。昔はいなかった。これがですね、放射線防護医療研究会、札幌医大でやっていた研究会ですね。ここにあの自衛隊以下の人たちが参加で、あの化学防護隊の人たちは、まあ、積極的参加というか、まあ、受け身的参加だと思います、はい、発表することはない、いや、なんかあると思うんですが、札幌自衛隊病院の以下の人たちが発表しておりました。何か事件が起こって発表するってことないけども、こういう訓練をしようとか、こういう装備を見ました、そういうことですね、はい、だからそういう意味では化学防護隊もできると思うんですが、はい、まあそういう発表したいという希望は聞いたことがあるこれが2006年に私が呼ばれてセミナーした北部防衛衛星学会で、なんと非核武力攻撃地帯の医療体制、この時に衛星火体の課題を考察、これが多分今聞いてですね、自衛隊病院は福島で役に立ったホール体内基盤ホールボディカウンターを設置したんですよ。だからその時この研究会に参加してた札幌中央病院、札幌病院長がこちらでそれを提案して導入した。これが成功した2000年、この後導入するんですね、はい、でまあいろいろ私がこういう話をしてたの、ホールボディカウンター、これ大そういう核災害が必要になるものと話していて、いろいろできる、現場へ持っていくもの、隊員を、自衛隊病院の中で検査する、どちらもあれ最低自衛隊病院にあればいい、でなかなか使う機会はなかったわけですけども、あれが勃発してこれが役に立ったと思います。ですね、まあ何度か2度呼ばれたのかな、衛生学会で最後の28年だった。これは今度東京の中央病院ですね。中央病院にあるんですね、こういった放射線技師養成所って、そこでのセミナー、まあ、その人たち以外の相当100人か200人集まったこの話なんですが、でこの時に福島はどうだったか、自衛隊がどうせ放射線防護を成功したかっていう話をさせていただいたんですね。これがその時のまとめの表ですが、発電所員、陸自隊員、周辺住民、汚染量、外部被曝、内部被曝、甲状腺、全身接種で線量レベル、福島第一の敷地内で展開した陸上自衛隊員最大被曝 0.08 シーベルト、甲状腺、甲状腺は自衛隊は測ってなかったんです、測れなかった、測れなかった、セシウムだけ測ったんです。セシウムはホールボディカウントで、私がこれ計算したんです、この2つのデータ、外部被曝対セシウムの被曝、この比を使って甲状腺被曝を推計算、そうするとまあマックス 0.1 シーベルト安全範囲ということで、これが成功した理由は、事前に隊員、あそこに派遣される隊員が要素剤を服用した、それときちっと防護マスクをしていた、
これが成功ですね。当然発電所職員もしてたんですが、だから大半の人は甲状腺の線量は低かったんですが、一部、まあ多数1000人、2000人と働いてます。その中にその防具マスクの付けが不適切で、こういうメガネをしている人がマスクかけるとここに隙間ができたんですね。それで吸い込むということが分かったんですが、自衛隊はそういうことはなく、多分メガネのつるのある人は派遣しなかったんですよね。ということで自衛隊は放射線隊員の放射線防護を成功していたという話をさせていただきます。これがあの私の実践核放射線防護重要文献集です。この印のつけたやつは特にお読み読まれると参考になると思います。で18番にはこのアメリカの核実験教科書があります。まあ一部の人はしっかり読まれていただいて、最後ですね、非核武力攻撃隊とは何か、その防護研究と。広島の話は最初から出てますが、空中、まあ、押さえておくべきことは空中核爆発であった。高度600メートル、核爆発威力16キロと、長崎はおよそ20キロ。いや分類でいくと小型核です、はい、あれでも小型です。今メガトン、これの1000倍のものが100倍から1000倍あるんです。で広島ではもう長崎もおよそ10万人が死んだ、救世主。近距離生存者いたんですね。広島ゼロ地点から半径500メートル圏内、圏が間違ってますが、78人助かっています。地下シェルターゼロです。まあ多少あの防空壕ってあの手掘りしたものはあったかもしれませんが、まあないに等しい。それとあの空襲警報が成功しないんですね。最初にあの戦闘機が来た時に空襲警報があって、あの防空体制に入ったんですが、それは通り過ぎるんですね。だから気象観測機だったんです。その後、本番の飛行機が来て、各国落とすわけです。その時油断があったのか、無防備で作業するんですね。で、あの78人がどこで助かったかっていうのは、広大原研が戦後調査で全部聞き取り調査をして、こういったところ、これ見ると大体そのコンクリート建造物の中で助かる。一部あの市内電車の中で、満員の早朝だったもので満員電車の中で助かる。すごい。で最も資金はこの赤いところが、これがあの爆心っていうかあのゼロ地点、ここから最も近いここにレストハウスっていって、あそこに橋がかかっているんですね。その橋のたもとに今でもあのこの平和公園の休憩所になっています。そこは燃料配給組合の事務所で、地下室が結構広い地下室。その朝礼の後に地下室に書類を取りに行った人が助かる。4500しか。ここはあの水平距離で170メートル。はい。で、だからこの人たちがどうして助かったかをずっと調べると、まあ、閃光に当たらなくて、ピカに当たらなかった、遮った、それに衝撃波を緩和できた、あの木造だとパターンと倒れてました。と、戦前のコンクリートの厚みって30センチも40センチも、
関東大震災で倒れないっていうのが建築基準なんだと思います。それで吹き飛ばなかったんです、これらは。まあ、これの詳細研究は先ほどの核爆破災害と私のマシュマロになります。さて、地表核爆先ほどは空中の地表、これです。もう一度ソ連と中共の地表核爆破ですね。この6の桜間間砂漠でいろんな場所で地表核爆発をしていた、あるいは地下核爆発をしていたのが特徴で、中にはメガトン級の2メガトンとか4メガトン核爆発をとてつもない恐ろしいものを爆発させていた。ソ連の方と比較すると1回あたりの核爆発平均威力はソ連が 0.04 メガトン、中共は 0.2、平均値でいくと中共がソ連の12倍と。で、私の推計では中共4メガトン、救世主号19万人以上で、ソ連のカザフスタンでの爆発は救世主号数人、公式数人に。さて、核爆発地下、地表、地表にはクレーター爆発、空中、高高度核爆発、大きくこの4つに。今日最初にちょっとご挨拶に出た通信障害ですね。これが起こるこの高高度核爆発で、上空ほど大気が薄いと。だからこの火球の大きさが非常に広がるんです。とてつもなく広くて上空で、だから上はですね、かなりの部分で電離層、電離ができると。これが電波の障害になるんですね。そうやって電波障害、通信障害というのが一つ。もう一つは雷が発生するような形になるので、その電線でこうつながれている電子機器が、いわゆるこの電線に雷が落ちて、こういうコンピューターに雷パルスが入ってくるような、そしてだからその情報機器がやられると。だから核攻撃受けたらそういう、軍事的にも重要なものが不能になってしまう恐れが、また通信できなくなると。だからまあ核攻撃を受けたその場合もダメだとしても、広範囲に通信障害を起こす恐れがあるというのが上空 150km、100km 上空での核攻撃です。これを仕掛けてくる可能性はある。で、核爆発の5特性、衝撃波、エネルギー的に衝撃波 50%、熱線 35%、初期核放射線、ガンマ線、中性子 5%、だから圧倒的に衝撃波と熱線がその攻撃受けた地点は、この2つで破壊されると。放射線で破壊されるわけではない。放射線は遮蔽によって防護できる。あと放射能です。これは爆発した場所から50km、100km、200km 離れたところにも障害を発生させる。で、これなかなか防護しにくい。ただ、地下シェルターや屋内退避をきちっとすれば、人命を落とすことにはならない。で、線量は数字で理解するんじゃなくて、その線量レベルとリスクを理解しないといけない。線量いくらと言っても誰も理解しない、ね。これがソ連時代にあったロシアの核軍事演習トーツクという場所で、
1954年9月14日、西軍東軍に分かれ、実弾を撃った。核の大きさは40キロと。ということで、この絵を私これ自分で描いてみたんですが、このキノコ雲に20キロと長崎の2倍の威力の爆発させた後、これは空中から投下したと。目標値から大きくはずれないけども一定ずれるわけですが、そこにこの下に西軍東軍が潜んでる。そこへ落とすという、それは恐ろしい感じで、いや、塹壕を掘ったりシェルターを作って、いつかのこういう武器もその近く置いておかないと壊れちゃって置いてたと思うんですが、爆発直後にキノコ雲に戦闘機を突っ込む。それはもう、先輩が先生の実験等で言って、基準内の想定行為だと思います。で、敵地を調べに行く任務の部隊があるんですね。はい、その放射線を県、ゼロ地点の線量を調べに行く部隊が最初に突入してるので、その線量を調べて、レポートして、本軍が投下して、攻め入りという作戦をするのよ。だからそれで線量、そこには、ここには科学者たちも動員されて、専門家がいる。日本自衛隊も専門家を動員しないからできないと。ただ日本の専門家はこういう実践的なものがない。病院の停戦力を知らない。まあこういう準備をしないといけないとは思います。これはこの詳しいレポートはちょっと回します。これです。お買い上げください。次に、今、新日露戦争。新日露戦争は自衛隊を想定していると聞いておりますが、北海道である。ここに私のシナリオ、ここに核を撃つと、ロシアの。まあ、ロシアの本土がミサイル攻撃を受ける事態に。なれば、アメリカも関係するわけで、日本も関係するわけで、この極東の防衛としては、北海道の自衛隊基地を撃ってくると。戦車が入ってくるのは、その先に、最初にミサイルが飛んでくるはずで、その中の一つは核の可能性があると。で、ここで想定したのは、まあこの想定が妥当かどうか全く意味がないんで、撃たれたらどうなるかと、場所は千歳空港に近い航空自衛隊千歳基地。山の方ですね。こういわゆる国際線の国内線のある千歳空港と、まあ同一敷地内にある基地が狙われると思います。で、この攻撃の目的は日本の自衛隊の航空部隊を 無力化するという、まあ、航空機を破壊するということが目的だと。で、まあこういう地下シェルターがないと私は聞いてるんで、まあこの半径 2km 以内が全焼地図だと。この一部に千歳空港の国際線の部分がかかっているんです。あの辺り燃えると。で、千歳の町も、空港に近い方燃えると。あと衝撃波の影響とか、今ここで出てこない、全部出てます。先ほど本。で、もう一つ、これが空中核攻撃。左の方は地表滑降、自衛隊基地20キロと
ポールアートのこの楕円描いてますが、ABC の C まではこの小樽の作品、あの札幌も B ぐらい、あの南側 B ぐらい、北広はレベル A、実施線量。都市を攻撃するというのは核戦争、広島長崎がその東部で、都心を東京都が撃たれたら1メガトンで撃たれた場合380万人が死ぬ、これは東京の、東京都の人口密度、分布関数を作って計算するから、まあ、かなり精度が高い。で、この赤円がなおよそ200平方キロメートル、ここが全焼範囲、緑色の円が半径 5.6キロメートル、これがあの建物破壊範囲です。で、この半径26キロメートルがガラス窓が割れる、国立市とか府中とかですね、あれのガラス窓が割れる。で、この 東京都の建物建造物の破壊被害、これ計算、金額計算2000兆円です。復旧できない。で、一発しか撃ってこないってことはないんです。東京に一発で入れる、350発ぐらい核弾頭を撃ってます。これはあの大都市、日本の大都市10発っても相当なことになっちゃう。これはこの東京が核で攻撃を受けた、これは自衛隊の出番になる。自衛隊は地下鉄を使う、地上はもうすごいことになる。だから東京都の地下鉄も郊外からずっと入ってくる。だからその入り口まで自衛隊に入る地下鉄を使ってですね、相当な網目にできてる展開になる。この作戦が大事である。フランスはこの地下鉄を使った脱出というのをあのパリを作っているんです。訓練していると聞いています。これも昔から私するべきだと思っています。今度の本にもこれが出ています。で、上は死んでも下は生き残る。だからあの弾道ミサイルは発射と同時に、まあ、ほぼ同時に、同時とは言わない、2、3分以内に J アラートが鳴ると信じてるんですが、 J アラートが鳴ったら都民は、地下鉄が入り口に近い人は地下鉄へ逃げる、上の方は助からない。で、地下鉄が動かなくなるリスクもあるんだと思うんですが、まあ、電気が疲れのですね、最悪地下鉄のトンネル内を歩いてたりするんですね。それにしても自衛隊が入ってライト、あの照明を置くとかですね、いろいろやるべきことがあると思います。だから怪我人を救護する衛生隊も必要。これですね、去年の7月11日に中共が日本に核兵器を撃つという動画を YouTube にアップして、撃つと、ここに書いてある。これ読むとそれらしい、必ず日本に核を使用するというチャイニーズが書いてますが、これはオリンピック直前ですよね。このどういう時かというと、台湾有事の時、自衛隊が参戦したんですよ。これが北朝鮮の有名な、結局武器は山中に隠す、トンネル内に入れる、使うとき出して撃つと。だから自衛隊も早く
釜山中に行く機構を作るべきだと思います。日米の核の抑止力は相対的に低下している。なぜなら中共、ロシア、北が持っている。だからアメリカ一国がいくら頑張っても撃とうと思えば日本に撃ってくるというのを思います。だからこの極東の核抑止力を増強する必要はあるという私はの意見です。まあ、それに適切なのは海底から海底に水面下にある発射基地ですね。原子力潜水艦、これ金額を見るとアメリカのコロンビア級が1隻7700億、バージニア級で3500億、4隻が1グループと言われてますので 1.4 兆円から 3.1 兆円あるとワンチーム日本もできると。日本は原子炉技術、潜水艦技術ありますから 4,5 年以内に OK になるから 4,5 年以内に作る実力はある。ただこの潜水艦基地の建造まで入れるとまあそういうもう少し予算があるかと思う。いずれにせよできるはずだと思います。あ、それで今防衛予算倍増とか 2% かつ GDP2% だから積み上げるんだと、こういうものを最初に提案して積み上げたらいかがかと。国民はそういう、あ、それで日本の原子力技術ですね。これこれちょっとまとめてますが、技術をまとめてますが、まあ、もともと潜水艦技術は高いと。原子力船陸奥の技術が経験値で、こうやって船舶横型原子炉開発経験がある。もう一つ今それを進化させた小型モジュール原子炉がある。これ日本はまだ開発してないですが、日立 GE で受注して2028年か9年にはカナダに4機設置すると、もうそういう契約で動いている。この軍事用、潜水艦用とか船舶用小型モジュール、これ開発すればいいと。でさらにちっちゃいと思うんで超小型 SSMR で、それ多分三菱重工考えてるんじゃないかと思います。あとこのロケットの技術は世界水準にあるということと、世界トップレベルの核燃料技術はあると。今のところはこれを潰せという変な政治家がいますが、それに負けてはいけないんで、今なら核物理科学者技術者はいる。これですね、私が書いた本の本に令和の原子力潜水艦ヤマトと、昔は海上を走るヤマトですよ。今後のヤマトは潜水艦である。ここに SSMR を搭載する。でこの SSMR の燃料寿命を40年とか30年にしとけば、潜水艦の寿命に合わせて、だから途中燃料を交換するとかいうことは、もう潜水艦を作ったらもうその潜水艦の寿命が尽きるまで一つの燃料で動くんだ。これが効率がいい。当然三菱あたり考えてるだろうと思います。いや会社としては考えてないです。技術者は頭の中で考えてると思います。はい、こんな感じになってます。多分いけると思います。で、全体これ、今日私も3点お話しさせていただきます。